疫情解封了后，真侪人拢去日本佚佗。日本的富士山是因上界有代表性的其中的一粒山。疫情了后的头一个登山季，就请袂少游客去遐爬山。光是今年7月份的登山季，就有65000人，是比疫情进前增加17%。向向增加遮尔侪人，那造成山区交通甲环境的问题。部分游客无适当的行为，嘛提悬发生事故的风险。10万年前开始火山喷发，成做富士山是日本第一关山。2013年登录伫联合国教科文组织世界遗产名单。今年7月，这疫后第一个爬山的季节，有65000人去爬山，比疫情进前增加17%。初めて登ったんで、もう普段がどんな感じなんかわかんないんですけど、でも。朝、この夜でみんな頑張って山頂に向かってる時の渋滞はすごかったですね。もう足が止まるぐらい混んでましたね。休困站的便所拢是游客留落的食面本座加空的饮料罐啊，小便斗也过度使用各种嗲嗲打爱修理禁止使用的牌啊。为确保爬山人的安全，富士山管理局和上热门的吉田路线设逐工4000人的限制，不过实际上今年7月已经有3摆超量进行。山顶遮尔客，和爬山真做困难，老人跋倒，真可能会发生全部人跋倒搁连落去，对爬山人的安全造成真大威胁。この富士山のオーバーツーリズム最大の原因は自動車で簡単に5合目に来られること。ということはその自動車道のコントロールが必要だと考えています。ただこの富士スバルラインは山梨県の県道でもありますから、なかなか規制をするっていうのは難しいので、そこで、自動車の代わりに抜本的に変えるということで登山鉄道に変える。爆料旅客和山区带来唔但交通甲环境的问题，也个人无顾山区天气变化大，就穿薄衫凉鞋上山，顶无大的房间，就伫山屋顶啊卡困，或者是伫公用便所避寒，才会乱上。公司新闻王慧文报道。